奥村杉キャンプ場で焚き火をやってみた。
ご視聴ありがとうございました。もし、この動画がいいと思いましたら、チャンネル登録と、グッド、コメントをいただければ、今後の動画制作の励みになるので、よろしくお願いいたします。